今から結婚支援赤い糸の発足式を始めます。よろしくお願いいたします。結婚支援赤い糸代表淀川照子より申し上げます。我が筑西市でも10年前平成17年に合併しまして、その時の人口が116,121人でした。10年後の今年6月1日現在、104,349人です。10年間で1万人も減少しました。若い人たちに家庭を持っていただく、すなわち筑西市に定住し結婚して子供を産み育てる、そのためにさらなる地域密着型の活動に向け本日の発足の運びとなりました。我が市の人口におきましても会長さんお話の通りでございます。今日のこの赤い糸の発足式に際しまして、私ども行政側といたしましては力強い、まあ、支援を得たような気持ちでいっぱいでございます。私たちと一緒に皆様方にご協力をいただいて、そして少しでも住みやすい、そして少しでも若い夫婦ができるように共に手を取り合ってやっていきたいと思いますので、今後ともよろしくご指導のほどお願いしたいと思っております。誠に私たちがとにかく結婚して、とにかく筑西市に定住をして産み育てていくということが最大の目的でございます。高度な方、ぜひ、婚活パーティーに出席いただきまして、まずとにかく良い伴侶、最大のパートナーとして、参加できることをお待ちしております。どう